どうも、井上和彦です。またまたご無沙汰をしております。ちょっとですね、ここのところちょっと長いお仕事をやらせていただく機会がありまして、自分的にはちょっとそれこでですね、いっぱいいっぱいになっておりまして、やっとちょっとなんか、目処がついたというか、はい。なので、お風呂が沸きました。はい、ということで、どこまで話したかな。もう一回行きましょうね。どうも、井上和彦です。ご無沙汰をしております。まあ、出てくるたびにいつもご無沙汰しておりますって言っちゃってるんですけども、今回ですね、ちょっと長いお仕事をいただきまして、まあ、そのうち発表させていただくと思うんですけども、それがちょっとこう日にちをたくさん、かかるお仕事で、まあ、重なる時には重なるものでございまして、そのお仕事が始まった、瞬間っていう変ですね、始まったと同時にまたのこう違うものも入ってきて、それもまたちょっと長いものだったりとか、それをお話をいただいた、始まったって言ったら、もう今度ちょっと長めのゲームが始まったりとか、なんか見事にこう全部重なってしまいまして、てんやわんやをしておりました。ちょっと目処が立ったので、またこうやってね、皆さんの前で、お話をしようかなと思っております。もう本当にすいません、いつもなんかね、出てくるとご無沙汰してますって、そればっかりなんでね、あいつは本当にもうやる気あんのかみたいな。で、まあそんなこともあり、こう先日ですね、高知の満載オンラインというのに出させていただいたんですけども、そこでもですね、ギターで弾き語りをしてくれないかというお話をいただきまして、僕でなんかいいんですかみたいな、まあ当日はですね、勝安里君が一緒に演奏してくれたので、大丈夫ですみたいな感じで、やらせていただいたんですけども、まあまあ非常に緊張しましてね、そしたらその聞けなかった、見られなかった、でまあちょっとアーカイブがないもので、それをこう見落としてしまったらもう見られないんですかという話を、いただいたので、とっても恥ずかしい話なんですけど、この世の中にギターの上手い人、歌の上手い人たくさんいる中で、僕が弾き語りをしていいのかどうかちょっと気が引けるんですけども、こんな感じでやりましたっていうところで、見ていただけると非常に嬉しいなと思います。何をやったかと言いますとですね、4時間ぐらいのこう、オンライン生放送だったんですけど、その中で1曲歌わせていただいたんですが、僕は昔、出させていただいた、サイボーグ009の、劇場用になりましてね、009の放送が終わって1年ぐらい経ってから、劇場用になりまして、ちょっと今カサカサ音がしてると思うんですけど聞こえますかね、うちの犬がねちょっと急に動き出してカサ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 、歩き回ってるんですけど、もし聞こえたらすいません。で、劇場用の、歌で、町田芳人さんの10億光年の愛っていうのを歌わせていただいたんですけどもね、もう本当にキャンペーンで日本全国を回らせていただいて、一番最後サイパンでやると、そんな結構ね、大掛かりな映画でございました。で、毎回こうキャンペーンに行くと、キャンペーンというかね、こう宣伝に行くと、はい、来た来た
カサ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 うるさいよ、うちのまるちゃんです、キャンペーンに行くと町田義人さんの歌をね毎回聞いてたんですけども、いつもこう本当に心にしみる歌を聞かせていただいたんですが、今日はちょっと僕はですね、代わりにじゃないんで、今日は歌わせていただきたいなと思います。それでは聞いてください。10億光年の愛。遥かなる宇宙の彼方、10億光年離れた星にも僕らのような人間が。なんだよお前今犬が椅子から落ちましたもう一回いきます。遥かなる宇宙の彼方、10億光年離れた星にも僕らのような人間が住んでいたら、彼らも愛を持ってるだろうも、愛することを知ってるだろうも、なぜなら愛がなくては生き物は生きてゆけない。 Because love is alive. BecauseLove is alike. We can live on many stars without love. どこまでも宇宙は続く。10億光年その空間にはきらめきながら星たちが浮かんでいる。その星の上生きてるものは愛とは何か知ってるだろう。なぜなら愛を受け継ぎ生き物は生きてゆくのだ。 Because love is alive. Because love is alive. We can live on any star without love.大変に失礼をいたしました、これからもですね、頑張ってこうサボらないようにして YouTube 上げていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。それではありがとうございました。